こんにちは。今回ラジオ形式でちょっと、はいまあ、しばらくお届けしたいなと思ってるんですけども、はい、副学院長からの提案もございまして、はい、今回村上隆先生のスーパーフラットについてちょっと、まあ、アートを語るということで、まあ、雑談めいた形でちょっと焚き火の講師のあそうです、ね、先輩ですね。そうですね、元焚き火講師であられた村上隆先生のちょっと作品、スーパーフラット。はい、スーパーフラット。についてお話をしたいなと思ってます。先生、じゃあ、早速なんですけども、先生のお考えというか、スーパーフラットに関しまして。はい、アンリー・ウォーホルの、ポップアートは、よく授業中に、話題に出て説明はしたりしてるんですが、なんか、最初のイメージとしては、こう、なんか日本版ポップアートみたいな日本版日本のなんかアンディ・ウォーホールみたいなそんなイメージを最初自分は持ったんですね。で村上さんの村上先生ね、村上先生のいろんなこう、動画ないしその、著作とかですね、いろいろと拝見してる限りではやはりこうアウトロー的なこう、こう魅力というかですね、もうそういう匂いがプンプンこう伝わってきまして、まるでこうなんか美術界のプロレスラーのような、革命を起こすぞみたいな、まあ、その革命を起こすっていうまでの意気込みは村上先生は出さないと思うんですが、多分その心の中ではまあ、そういう時代の先駆者になろうっていうその野心というのは多分村上先生は終わりだと思うんで、そこはやっぱりその今の若い人たちも、見習うべき点ではないかというふうにやっぱり思いますね。その村上先生最近はこうなんかプロご自分の、制作の傍らプロデュース業にも携わっていて若者を育てるっていう方にも、尽力なさってるんで、その辺は共感できるなっていうふうに、思います。なんか、もう日本の中ではとかく、こう、嫌われがちな、作家かもしれないですが、やはりこう、なんか、なんか、ご自分でも、自分が死んだ後じゃないと、自分の評価は得られないみたいなことをおっしゃってるぐらいですから、やはりこう、自分の、ここ、意の、向く方向にこう素直に従って突き進んでる姿っていうのは、この、いわゆる、まあ、音楽で言えば、こう、なんて言いますかね、こう、別にぶち壊すために動いてるわけじゃないけど、結果として、その体制を、ぶち壊す形で新しいものを生み出していくっていう、もう、なんか、セックスピストルズの、シドビシャスみたいな、そういう、魅力は感じますね。一つの表現者として、こう、結果として、こう、はちゃめちゃになってしまうかもしれないけれども、その、こう、水面に、こう、一石を投じないと波紋が広がらないように、その一石になろうっていうような、そういう、方向性っていうのはなんか、感じますね。それから、あと、まあ、玉美の教授の沢良木乃さんなんかも、村上先生のことを支持して、こう、バックアップしたりとか、なさってるようですし、まあ、その、同じ、方向性を持っている、方は、こう、どんどん自然とこう集まって、賛同、なさってるんじゃないかと。でも、その、こう、村上隆先生、まあ、その、同じ立ち火の先輩だっていうところが、やっぱり一番大きいとは思うんですが、とにかく、枠に、
囚われず、その、松尾芭蕉の言葉を借りて言えば、その不易流行と、その伝統も、まあ確かに重んじながら、ね、あの不易ですね、流行、その新しいものを生み出していく。ただ、その、いわゆる、それを、それが結果として正当的な、あの、不易流行ではなくて、村上隆流の、不易流行になっているところが、また、あの、新しいっていうか、その村上流で、あの、こう、魅力的じゃないかって思うんですよ。でその、やっぱり立ち見の先輩である村上さん、村上先生のですね、あの、後を継いでですね、あの、我々その立ち見生も、あこうあ、村上先生のような、こう、時代を動かすような、そういう、あの、表現者に、を目指してもらいたいなっていう気持ちは持ちました。